風のごとき軽さを。かの者の剣となれ。かの者の剣となれ。かの者の剣となれ。かの者を守る盾となる。かの者に風のごとき軽さを。かの者に力を。その一撃に覚悟を。やったな。ああ。ニコリス。そうだ。ああ。あと、王子、ニコディスのに、おそらく。レディン、ディゴス陛下。ここからは私も共に進ませてもらう。はい。共にレディン、どうしたランス。ボーゼルを倒せば。わからない。だが私はそう、そうか。ランス。いや、気にするな。今は先を急ごう。本気を出しすぎたかな？ナーギャを撃破したものの、ニコリスはベルゼリアの地下深くにある神殿へと逃走した。
力使いこなさなくてはな。これなら負ける気がしないぜ。私にこうするだけの敵がいればいいがな。この力で民のため、平和のために戦います。